ミニマリストトラベルギアセブ島9日間の旅持ち物紹介していきたいと思います。皆さんこんにちは、ときまるです。紹介動画お久しぶりかもしれません。久々に旅に出ることになりまして、今回は海外ですね、フィリピン、セブ島9日間旅していきます。それに持っていく持ち物を紹介していきたいと思います。で、今ここに写っているものが全てです。で、これにあと服が加わります。で、服に関しても少し後ほど紹介したいと思います。一つ一つ見ていきながら、袋の中に入っているものはちょっと出してですね、分解して見ていきたいと思います。はい、まずバックパックですね。バックパックはいつものコンタ35です。35リットルのバックパックです。で、海外に行くときも基本的にはもう手荷物のみですね。預け荷物はしません。この中に収まるものだけで行きます。で、今回はセブパシフィックなんですけど、トータルウェイトが7キロ以内です。なので最終的にパッキングの重量もちょっと測ってみたいんですけども、35リットルのバックパック一つと。で、この上にあるのが、ルナサンダルですね。はい、ルナサンダル。ね、このね、ちょっと日本はまだ寒い時期にルナサンダルを履けるのが嬉しくて、向こうはもう30度くらいありますので、真夏ですので、夏を満喫していくためにっていうか、ルナサンダル必須です。だいぶ味が出てきてます。持っていきます。で、これは e インクリーダーですね。ブックスというメーカーの e インクリーダーです。で、この中に本はもう電子系は全部入ってますので、いくつかダウンロードして新しいもの、読みたいものを持っていきます。それからカメラです。はい、いつものソニーです。で、今回はちょっと重量と身動きを軽くするために三脚はなしでいきます。基本的に手持ちの撮影を行います。で、この下にあるのがカフという、ストラップですね。カメラストラップになってます。で、これはバックパックのですね、ショルダーに取り付けることができて、で、バックパックにそのままカメラをつけれるような構造になっていて、手ぶら状態を作ることができると。で、僕は山に行くときもこれは必須なんですけど、旅に出るときもカメラを持っていくときには必ず持つようにしています。はい、それから重要なのがパスポート。これを忘れては出国、入国できません。持っていきます。それからこのストラップの下にあるのがですね、これ合コンアルファという、ロードウォリアというメーカーのマルチプラグです。いわゆる電源変換プラグ、ユニバーサルプラグみたいなものです。で、これ結構老舗のメーカーで、重さが 55g。で、昔無印良品のものを使っていたんですけど、それが 70g ぐらいあるので、今回ね、55g にしています。で、コロナ禍になって海外の渡航が少なくなったんで、プラグ手放したんですけど、基本的には僕の持ち物の中で、この変換プラグはスタンダードなアイテムになっていますね。で、全世界対応で、これがあることでどの国でも対応できるようになります。それからその下にあるのが DJI のマイクミニです。はい。これも最近入れたもので、メンバーシップなんかでは紹介してるんですけど、小さい割にはまあまあよく取れるマイクです。で、それから AirPods Pro 3ですね。はい。これも必須です。で、もう一つ IEM ケーブル型も持ってるんですけど、それは今回は持っていきません。で、この袋はちょっと後回しにするとして、MacBook ですね。今回9日間っていうところで、ちょっと時間が長いんで、現地で結構作業したりすることも出てくるので、MacBook、重くてね、本当は持っていきたくないんですけどね、持っていきます。はい。で、それから衣類です。衣類はですね、もうこれ見えてるものが全てで、この中にヒアネスのドライウール T シャツの替えが1枚入ってます。T シャツ1枚と、テスラショーツ、ショーツが1枚。で、キャップですね、帽子。日差し強いので、キャップ持っていきます。で、いつもかけてるメガネ。これはサングラスを兼ねているので、超光レンズで太陽が当たるとサングラスになるというもので、どこでも必須ですね。メガネ持っていきます。で、服に関してはこれに加えていつも着ている5ポケットパンツですね。で、それから今回日本は冬で向こうは夏っていうところで、移動中どうしても日本は寒いので、上にね、ジャケットを1枚、アークのジャケットを1枚羽織っていきます。で、現地ではもうパッキング、そこの方に押し込んで、行動すると。で、やっぱ空港とか、その移動中も結構寒かったりするので、ジャケットは必須にはなりますね。はい、全体像は以上です。それぞれの袋の中を見ていきたいと思います。はい。まずじゃあ山道のこのブラックポーチからいきましょうか。で、ここに入ってるものはですね、いつもとそんな変わんないんですけど、海外に不要なものもあるので、いつものラインナップから抜いてますね。減らしています。はい。全部出してみるとこんな感じです。USB-C のケーブルが2本、予備を含めています。で、電子機器はすべて USB-C に統一してますので、これで充電が可能になります。で、エマージェンシーキットですね。薬とかガムテープとかそういうちょっと緊急用のものが入っています。で、この
で、このヘッドライトはいつも山用で入れてるんですけど、ただ旅の時でもですね、結構停電になったりとか緊急時に役立つので、で、これもね、40g ぐらいで軽いんで、だいたいね、持っていきます。持ち歩いています。で、それからこれが紀ノ国屋オリジナルジップウォレットですね。はい、一応現金持っていきます。で、雨に濡れても大丈夫なんで、ビーチリゾートでも安心だと。で、リップクリームと目薬。これも必須ですね。で、それからこれは耳栓ですね。はい、耳栓も必ず持っていきます。で、一応ボールペン、何か書くときがたまにあるんで、ボールペンも持っていきます。ブラックポーチの中は以上です。はい、続いてこのブルーのポーチを見ていきたいと思います。これもね、マウンテンローレルデザインのポーチで、DCF 素材でね、雨にも濡れないので、結構濡れちゃいけないような電子系をいつも入れるようにしています。で、ここに入れてるのは、ソニーのまずバッテリーですね。Z バッテリー2本、2つと、アンカーのモバイルバッテリーです。ちょっとシール貼っちゃってるんですけど、これアンカーのモバイルバッテリーです。で、一応飛行機の持ち込みが最近、モバイルバッテリー厳しくなっていて、だいたい海外の主要なエアラインで、今回セブパシフィックなんですけど、2万ミリアンペア以下っていう基準が定められています。で、これちょうど2万アンペアなので、2万アンペア以下のものにすると、そのまま持ち込めるということになります。で、これはね、容量がそんな高くないので、で、個数は3個余裕で持ち込めるので、2つですね。替えのバッテリーを持っていきます。で、このシステムにすることで、僕はそのカメラの充電器と MacBook の電源タップみたいなものを省略しています。これが一体型になっているので、これを使うことでそのままこれからカメラと PC の両方を充電できてしまうと。だから充電器分の重さと容量をこれで節約、これ一つで兼ねることができるので節約できると。でしかもUSB-C のですね、ケーブルもついてるんで、これからダイレクトに充電できたりするのも便利です。こういうのとかね、この DJI とかも全部ね、USB-C なんでね、充電できてしまいます。はい、そういう感じで、ブルーポーチは電源系です。はい、そんな感じで、で、これはさっき紹介した T シャツ1枚が入っている感じ。で、このハイパーライトのものが衛生用品系と、あとはこれが液体系ですね。で、海外飛ぶときは結構チェックされたりするんで、液体系はこのジップロックに分けて入れるようにしています。で、このハイパーライトの袋の中は、基本的にもう山に持っていく時のもので、それをもうずっとバックパックに入れてるので、そんなにね、中身は変えていません。浄水器、ほとんど旅では使わないんですけども、そのまま持っていきますね。浄水器とトイレットペーパーと、汗拭きタオルとティッシュみたいなところ。で、ガイライン。これテント用のロープなんですけど、いろいろ洗濯物干したりとか、そういうのにも使えるんで、海外でも割と使えます。で、あとはフロスと歯ブラシですね。はい、こんな感じです。はい。で、最後、液体系です。で、液体系の袋はですね、大体この3種類にしていて、まずね、日焼け止めですね。日焼け止め。はい。もう何でもいいんですけど、ちょっと肌に優しくて、で、かつ、強いやつ。で、汗に濡れても大丈夫なアネッサを大体使ってます。で、これちょっと肌に優しめですね。もう南国では日焼け止めは必須ですね。で、あとはこの肌間も、これ初めて買ったんですけど、虫除けスプレー。今回ね、一応東南アジア虫多いので、蚊が多いので、一応ね、持っていこうかなと思います。普段ね、山にもほとんど僕その虫除けスプレー使ったりしないんですけど、で、今回ちょっとワイルドなエリアに行きそうなので、万一のこともありそうなんで、ちょっとね、虫除けとして持っていきたいなと思ってます。で、そんなに重いものじゃないんでね、これもね、50ミリかな、60ミリかな、60ミリですね、60ミリです。で、エアラインによって違うんですけど、大体海外は基本的に一つの容器が100ミリ以下です。100ミリ以下の制限があって、で、合計で1リットル以下というような制限があります。だからそこはちょっと気をつけた方がいいです。基本的に100ミリ以下の容器に入れて、トータルで1リットル以下で透明な袋に入れるっていうのがルールになっているので、準備するときはそのあたりを気をつけてやっています。で、あとは保湿剤としてこのニベアのチューブをですね、1本持っていきます。で、大体僕はダビネスのオイルとか結構オイル系を普段は使うことが多いんですけど、こういう感じで僕が持ってるオイルがですね、これ容量が140ミリあるんですよね。だから結構大きいんで、容量を超えちゃうので、で、詰め替えるのもですね、昔はこれを詰め替える方法を取ってたんですけど、その無印の容器とか、そういう小さい容器を買って詰め替えるってことをやってたんですけど、そうするとね、やっぱ残ってしまったりとか、で、衛生的にもやっぱり詰め替えることで劣化が進んだりとかするので、あんまりね、良くないなと思ったんですよね、詰め替えるのが。だからこのオリジナルのままで使った方がオーセンティックだなと思って、オーセンティックオイルなんでね、オーセンティックなんでオーセンティックに使わなければならないだろうみたいな、そういう感じで、品質劣化とか残った時に気になるようになって、
で、それ以降はですね、旅行とか海外行くときはもうね、このニーベアですね。これもどこでも買えるし、100円ぐらいで売ってて、で、ちょうど容量も 50g で軽くてちっちゃくてですね。で、これ一つあれば、だいたい保湿できたりとか、で、ちょっとね、水湿らせて顔とかにも濡れちゃうんですよ。体全身に使えたりするんで、なんかこれでもう保湿は事足りるんで、だいたいこのラインナップでいっています。で、場合によっては現地で、シャンプーとか、ボディーソープとか歯磨きペーストみたいなやつ調達はするんですけど、大体ホテルに備え付けられてたりするんで、基本的に確実に保湿するのと日焼け止めっていう感じが僕の中での液体系の旅の必須アイテムになっています。はい。ということで今回はミニマリストの旅の持ち物、9日間フィリピンの旅の持ち物を紹介してきました。ちょっと久々の海外で楽しみなんですけど、この旅がどんな旅になるのか全くわかりませんので、また現地で何か共有できる映像が撮れたら共有していきたいと思います。今日も最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。皆様も良い旅を。行ってきます。